はい、ストーリー見ていきます。はあ、まだ真田さんのことを思ってんの？ああ、あの二人ね。それは良かったな、だけど。リュウジさん、そないな顔して、どうないした？いやん、いや、そしたらもう、ゆうくん嫉妬してまうで。おう、ほんま嬉しい？少し嫉妬心の方が勝っとるやろ。ん？いつもやったらもう浮気かみたいなことを言うて。おお！いや、これでいつも通りとは言えんやろ。確かになんかいつもとちゃうような気がするけど。せやせや。いや、ちゃんと汗かいてるからねえ、はあ、多少焦っとるやろ。ほんな、いや、そんな顔してどうなんしたん、ほんまに。いや、明らかちゃうやん、いつもと。いやでもほんまやったらいつも怒るやろ、小春ちゃんが他の男子といると。ん？ゆうくん、何？ほな、いや、めっちゃ違和感ありありなんだけど。もう待って、これ気狂うわ、ほんまに。小春はん、ゆうくんもゆうくんでどないした、ほんま。ん？そう、私も思ったけど、どないした、ほんまに。はあ、いつもいつも一緒なのに、今日はどないした、ほんまに。いや、喧嘩はせえへんやろ、さすがに。せやけど、確かに。もう朝からずっとそんなような調子やろ。もう。確かに。せや。え？何、なんか心当たりでもあんの？ん？何、どないした？うん、あ、じゃあそれやわ。やれやれ。だからあいないな調子なんか。まさか。いや、それ以前の問題やからな。確かに。任しとき。でもええの、そんな。そうやな。え、本人じゃなくてええの？まあ。せやけど。でもええんちゃう、みんなの中、みんなさ、力貸してくれてんねんから。あ。せやから倒ってもええんやでと。いや、喧嘩したわけちゃうから。でも喧嘩してへんやろ。何があるのか、小春ちゃん本人は分かってるのか。小春！びっくりした。ちゃんとゆうくんの声やで。あ？
ちゃんと反応する小春ちゃんはさすがや。小春！多分誰かが言うたんやろ。ん？いや、そんなようなこと言うてへんって。いや、そないなわけちゃうやろ。いや、そないなことはせえへんやろ。しかもこの二人どっちかかけたらもうそのコンビじゃなくなるし。みじんもないよね。しかもこの二人が常に一緒じゃなかったら多分あれ片方いないみたいな感じでちょっと違和感すら覚えるわ。何？おお。え、ちゃんとおったんやみんな。すまんな。え？嘘なの？ああ、なるほど、そう、それだからあないなこと言ってたんか。ごめんやで。なんやって？逆にびっくりしたじゃん。もう二人が一緒におらんかったら逆にさっきも言うたけど違和感しかない。はあ。せやけど、そらそう言ってくれてるんやから安心し。いやん。このいやんでちょっと腹持ってかれるからどうにかして。これ小春、そうこの関係が一番ちょうどいい。ありがとう。いやそこまでせんといて。お、でもどないなネタか気になるな。ほんな。え、そんなすぐに思いつく？なんでやねん。さすがです。もう将来笑い芸人確定やな。はい、ということで今回はこれで以上にいたします。はい、チャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。